香りさんが。
ちょっとずつ遅れてますね。はい、このお衣装、このね、この24日から始まりました6周年記念、ね、企画、このイベントで、ね、いろんなお衣装着てきますので、またね、お時間ある方、ぜひまた毎日遊びに来ていただけたらなと思います。めっちゃめちゃ送ってます、めっちゃめちゃ送ってますよ。はい、じゃあ最後、はい、じゃあセンターの皆さんいきますよ。はい、じゃあいきますよ。はい、ポーズー。はい、目線を送りますよ。センターの中でも視線を送っていきたいと思います。はい、なかなかね、イベントでしか着ることないからですね、この衣装も、これ絵描き歌の時のね、お衣装なので、ちょっとね、落書きのペンがついちゃったりとかしてますけども、ちょっとね、見えにくいかな、大丈夫かな、 OK ね。はい、撮れましたか、大丈夫ですか。はい、OK ですかね。はい、ということでね、くまモンいっぱいお写真撮ってもらいましたけども、まだまだこの6周年ということで、6、はい、6企画ですね。6周年、6のね、6のくまモン企画を今からやっていきたいと思います。レアギター弾いてますね。ちょっとくまモン、今回くまモンスクエアのロックバージョンのね、そしてね、今日お披露目させていただきたいと思います。イエーイ。ちょっとね、ロック、そのくまモンスクエアのロックバージョンということなんですけども、ちょっと全然お衣装にね、ロックが合わないけど全然合わないですけども、そこはちょっとお許しくださいませ。はい、おいとおいて、ロックはロックですと。はい、じゃあね、くまモン、いつものあれ呼びましょうか、あれ呼びましょう、うん、ではギターカモーン。来ました、くまモン専用の、ありがとうございます。まだサングラスかける、くまモン、サングラスどっちなんかよ、どうしようか、ちょっとあまりにも、あ、いらないね、ちょっとあまりにもキャップがいらないよね。かけてほしいですか。かけてほしい。なあ、よかった。あ、よかった。やらない。ちょっとあまりにもギャップ。もうなんか違いです。はいはい、どうですか皆さん、かっこよかですか。くまモンロックですよ、ロックのくまモン、ロックマン、どうですか。大悟さん、それはロックといえばね、なりきってますけども、はい、じゃあね、くまモン、あれ、X してますか、それは違う、あ、ウィッシュしてたの。どうですか、泣いちゃった。大丈夫かな、大丈夫かな。くまモン、ちょっとかっこいい感じで今からね、くまモンスクエアロックバージョンをお届けしたいと思います。じゃーん、決まってますね。昨日来た方いらっしゃいますか。昨日、あら、ありがとうございます。昨日来た方いらっしゃいますね。でもちょっとほとんどの方が初めてということなので、皆さん一緒にね、手拍子で盛り上げていただけると嬉しいです。じゃあ皆さんのちょっとライブ感を出していきたいので、皆さんの発声練習もしましょうか、盛り上がりも確認いたしましょうか、今も、はい、ありがとう。あ、ちょっと待って待って、熊本、待って、全然聞こえなかったね。全然聞こえなかったです。お友達の泣き声しか聞こえないです。おっちゃうから皆さん大きい声でイエーイでいきましょうか。じゃあ、くまモンがアリーナーって言ったらイエーイですよ。じゃあ行きましょう。くまモンお願いします。アリーナー、イエーイ。そして、あ、スタンド席、イエーイ。はい、イエーイ。あ、2階席、
廊下廊下の皆さんってなっちゃうからね。あ、廊下の皆さん、ありがとうございます。板押したよ、もう。あら、あ、スタッフこんな感じ、皆さんもね、一緒に声を上げてね、ちょっと盛り上げていただけたらなと思います。大事なギターね。はい。じゃあ、くまモンの準備は良かですかね。くまモン準備良かですか？あ、もう、なんてじゃない。なんとこのまま。じゃあ、もう一回弾くよ。くまモン準備は良かですか？じゃあ、OK！白目皆様、ちょっと気に直して、はい、OK ですね。それでは参りたいと思います。くまモンスクエアロックバージョンミュージックスタート。してないくまモンは抽選券持ってない。
ってますかね。手元に出してくださいね、黄色い抽選券を。はい、でですね、6名の方にくまモンのサイン入りのポストカード当たりますので、はい、皆さん自分の番号を確かめてくださいね。はい、それでは1人目いきます。1人目いっちゃいますか。はい、いい、くまモン、それではいきましょう。おめでとうございます。お前の方に出してください。これ意外と前に来たら緊張するやつですよね。おめでとうございます。じゃあ抽選券を使いに。
ございます。長いな長いなはい、おめでとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。どうもありがとうございました。終点券終わります。ありがとうございました。これ以外でも今も6周年記念ということで特別に今桃のね新しいフードもあります。おいしい食べ物、冷たいおいしい食べ物もございます。熊本県産のものを使ったものです。はい、ぜひね皆さんおいしいですので食べてみてください。6周年限定です。ね、とってもロックな感じではございません。メルヘンな感じですになるね、うん、じゃあまず日本の方で、日本の方ジャパニーズオンリージャパニーズでお願いします。熊本、じゃあまず熊本から聞きたいと思います。熊本のここってここね、熊本県から来た方、これも熊本、熊本の方、熊本もっと伸ばしていかない。でも大鴨ですね、いつも10人以下なので、ね、皆さんありがとうございます。最高黒本もありがとうございます。ありがとうございます。嬉しいね、地元愛ありがとうございます。投げキスじゃあ熊本県外の人聞いてみましょう。オンリージャパニーズ、日本の方でお願いします。嬉しいね。でもね、他にも聞きたいと思います。県外からの方、お手手はちょっと上げてください。じゃあ熊本がっていきますよ。どこどこ県ですか？オンリージャパニーズ、どこなんですか？どこですか？島から
くれました。ありがとうございます。嬉しいね。じゃあちょっと海外の方も聞きたいと思います。海外から来てくれた方はどのくらいいるのかな。 Where are you from? どこから来ましたか。 Where are you from? アメリカ。アメリカいい、どこでもよかったです。もう嬉しいです。熊本スクエアに来てくれただけ嬉しい。どこにもいらっしゃいますか。Where are you from? 台湾。台湾、嬉しい。 From 台湾の方、 From 台湾。ありがとうございます。嬉しい、いっぱいいるね。他にもいらっしゃいますか。ということで、以上でしょうか。はい、皆さん、このお洋服といえば、このお洋服といえば、さっき絵描き歌も言いましたけども、踊りといえばハッピークマモンを踊りたいと思います。ありがとうございます。さっきね、皆さんにも大きい声出してもらったので、もうね、バッチリだと思いますけども、皆さんにたくさんクーマーボンとビッグボイス言ってもらいます。はい、大きい声で言ってください。皆さんね、大きいかな。じゃあちょっと一回だけ練習しとこう。クーマーボンね、ボーンと大きな声で呼んでいただきます。じゃあクマモン一回ちょっと練習するので、クマモンは皆さんの声をチェックチェックましょう。 OK?OK ですか。じゃあいきますよ、練習です。せーの、びっくりしてるクマモン。どうだった。お、拍手。皆さん素晴らしい。今の感じで皆さんね、大きな声でクマモンを呼んでください。クマモンのパワーにもなります。よろしくお願いいたします。さあ、じゃあクマモンも準備はよかですか。ちょっと身だしなみ整えとこうかね。はい、身だしなみを整えて
あっという間だったので寂しかった。寂しい。でもほら熊本まだまだ毎日熊本スクエアであるでしょ。